はい、PCM 村田です。今回はゴールデンレシオというアイアンヘッドですね。こんな感じで、よいしょ。はい、これがキャビティ系の GT02 というモデルです。でこちらが MB1 というマッスルバックですね。ゴールデンレシオ、まあこれ言葉で言うと黄金比という言葉ですね。意味はまあ黄金比になります。でこれ実は大阪の、某アスリートゴルファーがですね、自分の好みで作り上げたアイアンなんですね。ヘッドそのまま純国産です。でなんと素材がですね S-15C という軟鉄鍛造素材を使ってます。一言で皆さん、まあ、軟鉄、という言葉をよく使うんですけども、この S-15C とか、まあ、20C、25C いろいろあります。鉄の中に、含まれる、黒い粒々のカーボンですね。カーボンの含有率によって、軟鉄の硬さが違うというので、表記を分けられています。で 15C って何かというと、0.15% ですね。 0.15% です。非常に少ないカーボンの比率です。で、見ていただくと、後ろこれちょっと削られてえぐられてますね。ハーフキャビティっぽいですね。後ろ、ちょっとえぐってありますね。だけど弾を撃つ場所の、フェース面の座面の後ろですね、ここはしっかりと厚みを出してありますね。これ大事なんですよ。ある程度軟鉄の打感というのはこの厚みで決まってきます。なので、これぐらいの厚みがあるとやっぱ軟鉄のその柔らかさ、打感の柔らかさっていうものが非常にこう伝わってきます。で、このアイアン、なんといってもですね、特徴的なこのソールです。ここのですね、リーディングエッジの下、ソールの前側ですね、ここ削ってあるんですよ。これは昔からよくあるパターンなんですけど、上から入った時の入れ方ですね。このこう入った時のこの時の突っかかりはなるべく少なくしようっていうことでは、こういう削りが入ってますね。これもトッププロはここやっぱり気にする人多いでしょうね。でもう一個はこっちですね、後ろの部分ですね、出っ張りのこの後ろ、これは我々が言うボールに対してヘッドが入ってくるところ入射角って言いますよね。でこのインパクトして地面こすった後にヘッドが出ていく、これ出射角って我々言ってます。でその出射角を出してインパクトした後に出しやすいと、滑って出しやすいということで、こっち側後ろのこの部分もしっかりと削ってあるということで、かなりこのヘッドはキャビティという優しさにプラスソールの形状でさらなる滑りですね、抵抗値をなるべく少なくしていこうという設計意図がこれ入ってます。7番アイアンですね、ちょっと打ってみます。シャフトがですね、NS プロ950のレギュラーですね。ちょっと私には柔らかいかな。よいしょ。おお、意外と顔でかいっすね。ですね、ここ、この内側のね、ここの形がこうなってるんですよ。意外とこう角度がついてる、古風なんですけども、意外とこのね懐のね、こう懐っていうんですけども、この懐の角度で構えやすさっていうのは変わってくるんですよ。でフェース面でかく見えますね。すごい安心感あります。あとこのこっちパカーンとこう、とんがってますけども、ここの R ですね、この R、ここの R でまたボールを積み込むようなこう優しいラインがうまく出てて、程よいフェースの大きさ、構える時の大きさとこの輪郭ですね、外側のこの輪郭が非常にこう綺麗なラインでつながってますね。
回中で話したから、もう一回ちょっと今下に当たりましたね。うん、これどうしても球低いな、レベルで入りやすいんでね、ちょっとね、もうちょっと上から入ると球上がりやすいんでしょうけど、いつも俺にはこの NST45 までレギュラーの R がつかまり気味になってくるので、はい、綺麗なドローボールですよね。おー、ビートルすげー、ディノ8出るんだ。ちょっと見えなくていいかな。ちょっとダブらして、はい、どうしても俺は球が低めに出ちゃう傾向があって、スピンも7番アイアンで4800っていうと、まあかなり低い方ですね。まあ、ミートリティ1.48 ってのはちょっと異常な数字かもしれないですけど、まあ優しい、これ抵抗値少ないですね。よいしょ、ちょっとやっぱりね、ここの間からちょっとでも外れるとちょっとやっぱ若干硬くなりますね。まあでもこれすげえいい、シャフトがもう少しこう自分に合ってくれれば、この顔の大きさ嫌いじゃないですね。自分の想像よりも柔らかい。だが、なんかメッキがちょっと薄いのかな、これもしかすると。これダーカンいいっすわ。はい、じゃあ次ですね。もう一個。こっち。こんな感じ。マッスルバック。まあ、一回は使ってみたいマッスルバックって感じですかね。かっこいいですよね。こういうの使いこなせたら本当かっこいいですよね。これも、素材が S の 15C なので、さっきのやつと同じですね。でなんかこうやっぱりね、あのマッスルバックの方が難しいってイメージはどうしてもあるんですけども、これどうなんですかね。ちょっと顔が小さく見えるけど、上級者好みって感じですね。これシャフトがですね、こっちはダイナミックゴールドの S200、まあマッスルワークのヘッドに合わせた、まあ、上級者が好むシャフトとしてダイナミックゴールドが入ってます。ああ重たい、結構重みがずっしりきますね。シャープだね、めちゃくちゃこたってんね、キレッキレ。おお、おお、打てる、俺でも打てる。こっちの方が俺なんか打感好きかも。同じ素材なんですけどね、なんかちょっとこっちの打感の方が好きだな俺。いいな、ちょっとトップしたか。よいしょ、もうちょっとダウンブローですね。ダウンブローに、
うん、確かにまあ球を操れるイメージはそうですね、ありますね。フェードサースが日本で精度を高めて削った後にすごい薄いメッキをかけたっていう感じでいいですね。王子度メイドインジャパン。まあ実はこれあのゴールデンでしょうね、これ2つともこれ姫路ですね。姫路でこのヘッドは作られてます。あの昔から本当職人さんが一個一個手で削りながらこう作ってるんですね。で、まあ、宝珠度って多分今ね、まあ、大手メーカーさんでもいろいろ軟鉄サンドっていう素材はあります。で中国製の軟鉄もあります。日本製もあります。まあ、若干海外の軟鉄は気持ち硬いかな。まあ、それは実はまあカーボンだけで言うと、規格がまあ S15、S20、規格はまあみんな決まってるんですけども、若干その海外の軟鉄は、まあ、異物というかまあちょっと違う材料が一部入ってくるケースがあって、日本の軟鉄よりも若干硬くなります。まあ、それぐらいやっぱり日本の軟鉄、やっぱレベル高いんですよ。めちゃくちゃいいものなんですよ。なので、まあ、今、まあね、ステンレスが主流になってるんですけども、やっぱりこの軟鉄のこの打感だとか、まあ、日本の本来のまあデザイン、それをまあ如実にこう表しているのは今回のこのゴールデンレシオですね。はい、まあ、実はこれあまり扱ってるお店がないんですね、日本国中で探しても。なので、まあ、一回ちょっとゴールデンレシオっていうちょっとホームページ、まあ、こちら見ていただいて、これ打つ価値ありますよ。どうぞ。